どうもはい、この動画はですね、ちょっと編集するんですけど、リクエストいただきまして、今ですね、Facebook でつながって、ハゲっていう人がいるんですが、ハゲっていう人が、静岡にハゲがいるんですけど、そのハゲが静岡からこの前東京に来て、そのハゲが、対談してくれみたいなね、来たわけですよ、ハゲが。吉野さん、ちょっと対談いいっすかみたいな。で、そのあの辰巳のサービスエリアで対談したんですよ。しかもね、その時は、秋葉原に行って、秋葉原でライブ放送してから、チョコさんっていう人たちと、焼肉深夜2、3時ぐらいから3時ぐらいから食べて、3時ぐらいから食べの、そっからドライブして、ね、で、6時か7時ぐらいですよ。めっちゃ疲れた。どうしてもハゲの人が、吉谷さんの車乗りたいみたいに言うから、しゃあなしでドライブね、こう何周か回って、辰巳で、しかも対談も取って。で、その対談は僕のチャンネルじゃなくて、そのハゲチャンネルの方にアップロードされてて、で、その対談映像が、対談の音声が、すげえいいみたいな。吉谷さんと、またフェイスブックでメッセンジャーが来て、吉谷さんとこんな反応もらいましたと、この前アップしたやつ、こんな反応もらいましたねみたいな、もらったわけですよ。で、吉谷さん、これについて喋ってくださいみたいに言われて、っていうことで、この動画です。はい、ということで、その実際にその対談映像、どんな対談映像というか音声がメインなんですよ。その人は顔出ししてないんですよ。チャンネル名言っときましょう。チャンネル名ちょっとね、紹介しておきますよ。せっかくなんで。チャンネル名ね。チャンネル名、ジャン。チャンネル名、ジャン。かっこジャン。ジャンの田舎でもできる副業。YouTube のチャンネル名が、ジャンの田舎でもできる副業です。ハゲいいですか、これで。番宣しときましたよ。はい、いいですか。ジャンの田舎でもできる副業っていう YouTube チャンネルがあります。で、顔出ししてないんですけれども、Facebook はね、そのハゲは顔出ししてますけど。ということで、じゃあ、そのハゲさんと、ハゲと、この僕もハゲなんですけど、ハゲですよ。ハゲだからこうやってね、オブジェですよ。カロヤンオブジェですよね。カロヤンエセオブジェ。いいでしょ？カロヤンエセオブジェ。こう賞味期限切れてるんですよね。使用期限。2016年3月と。1年前。もう2017年3月じゃないですか。1年前消費期限。もうオブジェになってる。使わないとダメなんですけど、僕もね、ちょっとだいぶハゲなんで。はい。じゃあですね、この後、めちゃめちゃ良かったですよ、みたいな音声。対談音声をこの後切り替えて、僕のチャンネルでもそれ使いますんで、ね。僕も喋ってればいいでしょう。 はい。じゃあ、この後 V 切り替えますので、ちょっと30分、ね。その音声対談が30分、クソ長いんですけど、興味があれば、聞いてください。で、辰巳、基本的に顔出してないですよ。基本音声ですから。こういう動画の撮り方もあるんだな、みたいなね。参考にしてみてもいかがでしょうか。では、V 切り替えますんで、いいですか？いいですか？どうも、ジャンです。お疲れ様です。吉根さん、今、朝6時、もう6時ぐらいですね。ここが辰巳でした。何チャンネル用ですか？これ、副業チャンネルですか？ジャンチャンネル用です。 辰巳からのビルを映しながら、メルマガ登録、メルマガじゃない、コンサル生か、コンサル生に吉谷さんに聞きたいことありますか？よかったら答えていただければ。もう質問があるんですか？はい、一応、何かあれば聞きます。はい。何かあれば、
きますって言って、はい、あの聞いたら2名あ2名来たんですね。言ってくれて、これ回ってんすか。回ってます。あ、はい、どんなアングルですか。あ、こういうアングルね。なるほどね、はい、なるほど、こういうアングルか。もうそもそもその方が誰なのか何なのか、はいはい、調べても調べがつかず、はい、逆に何を聞いたらいいのか分かりません、はい、過去笑い、はい、強いて言うなら、強いて言うなら何をして生きられてる方ですか。何をして飯を食って生きてますご飯大事でしょ。確かにご飯大事です。ご飯食べて生きてます、うん、ご飯食べて生きてます。多分この方が聞きたいのはそこじゃない。いや、ご飯を稼ぐお金をどう稼いでるのかって。多分そうです。あ、じゃあそれはアマゾンで情報商材完全バイブルで調べてくださいね。そういうのが分かるじゃないですか。確かに。そうですよね。本出してるんで、それ見てください。それ見れば分かります。僕も動画で説明したかな。本を出されてるんですよ。情報商材バイブルっていう。うん、だからまあその本読めばね、プロフィールも書いてあるし。うんうんうん。実はその中に僕もいるんですよ。まあそんなわけです。そんな感じですね。もう一名、これはちょっと僕もうんって感じですけど、下流から脱出するにはを知りたいです。下流から脱出するには、うん、下流から脱出するには。下流から脱出する方が簡単ですよ。上流に乗ることです。あ、そうじゃないですか。上流に乗ればいいんですよ。上流とは、だから上流っていうのは上流の川を見つけてその川に行くっていう、はい、上流の川っていうのは何かっていうと、はい、その上流の川の水を出してる人です。要は情報を発信してる人、上流から水を流してくれてる人いるじゃないですか、はい、だけどその水がうまいのかまずいのか見極めの判断は必要だよ。だけどちゃんと上流からこう情報を流してくれる人を見つけて、はい、その人についてって学べばそれは稼げるじゃん。ユーシャニさんで言うとドリアカに入れば上流。いや、ドリアカに入ったら稼げるとかじゃなくて、うん、結局その人ですかね。要はノウハウとか情報っていうのはネットで調べれば落ちてるんで、はい、誰が流してるかなんですよ、誰が流してて誰を信じるかなんで、Google で調べれば今お金を稼ぐ方法なんていくらでも落ちてるんで、はい、じゃあそれ信じてやれるかって話で、はい、やれるんだったらそれで稼げるし、うん、でも10年前から見てるけど、はい、10年前に比べると YouTube で検索してもいっぱい出てくるし、Google で検索したらいっぱい出てくるし、はい、お金稼ぐ方法いくらでもあるじゃん。ただそれ知ってるはずなんですよ。検索すれば出てくるでしょ、はい、でそれ信じてできるって話で、だからそれ信じてできないから稼げないわけじゃん。そうですね。だからじゃあ信じれる人を見つけるしかないでしょっていう。だから結局人は人だから、人は人からしか生まれないし。確かに。でしょ。ポンポン。そうですね、うん、だからでそのネット上の Google とかの情報で稼げる人はごく数パーセントしかいないから、それはまあマインドとか、まあ、絶対やらないといけない状況だったりとか、まあ、チョコさんもそうだけど、はい、だそういう環境の人っていないじゃん。家帰ったら水出るし、はい、家帰ったら電気つくし、うん、別にネットで稼がなくても給料入るし、稼ぐ理由がないよね。やらなくても今の生活ができちゃうもんでやらないですね。そうだ、やる理由がないからさ、うん、だからまあその情報にフォーカスするよりか人にフォーカスするしかないかなって。だから前に行くっていうことですかね。だ上流のふもとまで自分の目で確認して見てみるっていう。これが例えばその川の水が流れてきてこの水がきれいか悪いかとかそういうのを見るんじゃなくて、はい、上流のふもとまで行って、はい、確かめるっていう自分で。それがまず第一歩かな。なるほど。僕の場合は稼いでる人の下にで働いて、はい、見て10年見てきたからっていう。
実際に稼いでる人のところで行けば稼げるじゃんっていう。確かに。それで、あそこに入った。そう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 。もともと俺も教材買って、はい、教材買ったけどできなくて、分かんなくて。で、もう稼いでる人の下で働けば稼げるじゃんっていう。あ、その買ったのは土屋さんとは全く別。そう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 。いや、あ、そうそう。あそこの。うん、で初めて買って3万で買って、はい、それでまあ10年前の話ですね、はい、十何年前の話ですけど、だけどその買ったけど何もできなくて分かんないし、で放置したけど買ったことによってお客さんとの関係になって、はい、でたまたまその東京で起業するというか会社作るってなって、はい、お客さんになんだ投げてたわけよね。そのなんか一緒に働く人いないサポートスタッフ募集みたいな、はい、でたまたまそれ見て応募して受かってみたいな。なんか買ってなかったらまあその流れは作れなかったけど、確かに。ただそれでも買った人もたくさん多分何千人いたんと思うんだけど、面接行ったのは7人か6人って言ったわけ、はい、少な、うん、みんな怪しいと思っていかんかったですか。いや、まあそれはまあたまたま僕がその時アルバイト生活っていうのもあったから、そのサラリーマンの人がまあいきなり辞めてちゃいけんのかって話で、そういうのもあったんじゃないかな。ただもう本当に稼いでる人のところに会いに行った方がいいですよ。その稼ぎたいんだったら、それが一番手っ取り早いと思う。下水話なんですけど、うん、その最初の給料っていくらだったんですか。最初の給料20万ですよ。ああ、でも普通っすね。いや、完全普通っすよ。普通っすね。普通普通。もっとめちゃめちゃ何にもないのかなと思って、吉本興業的な感じかと思って。でも20だったけど、会社に寝泊まりしてたんで、その残業とかないから、まあ実質20以上はまあ普通に働いてたよねって。だって朝9時から朝の4時とかまでやったから完全ブラックだけどね。いや、だからそれ普通の企業で残業代入れたら相当稼いでる。仮眠もせずに。仮眠は4時間3時間。あ、だから会社で 寝袋で寝てみたいなやってたから、だからまあ普通時給換算しても余裕だけど20より稼いでると思うけど、時給換算したら。だから普通に18時間ぐらい働いてたと思うし、今でも副業でやってる人はそのくらいやってるっすよね。まあやってる人はね、まああんまいないけど。わかりました。まあ稼ぎたいんだったら上流から流してる人に会いに行けるからね。だから下流にとどまってるから下流なんてだけであって、はい、そこにいるから下流なわけじゃん。上流に行けばいいじゃん、自分で歩いて。だからみんなそれがね、なんかしないんだよね。いや、人生変えたいんだったら行った方が早くねっていう。これはね、ウィキペディアの孫正義さんの話を見た方が早いと思う。ウィキペディアに載ってるから。孫正義さんは高校時代の時に、はい、まあ、なんか動画で言ってくれてましたよね。だからいろんな本も読んだけど、成功してる人とかうまくいってる人って会いに行ってるからね、基本。うまくいってる人から話直接聞きたいっつって。だそれが嫌だったらネットの情報を信じてやるしかないし、そうですね、うん、どっちかで、それで詐欺なのか本当なのかって、なんかそのあだこうだ言ってんのって会いに行って自分の目で確認しろよって言うんですよ。そのあだこうだ言ってる時間もったいなくねって言う、はい、会いに行って確認してこいよって。でそこで確認して自分でこれは間違いないっつって信じてダメだったら、それは自分の目が悪いだけで、はい、そうじゃん。自分の目と耳と全部体感して、それでなんかそう、なんか騙されたとかなったの、それ自分悪いじゃん。うんうん、自分の落ちてる。だって今回どうくろ問おうと思ったの、本当にあのさっき焼肉屋で話してたほんの10分15分で終わった話のためだけに来てますからね。いやでも来るとなんか話あるんですよ、別の。まあ、本当会いに行くっていうのが、まあ、まあ地味だけど鉄板だよね。
なんかそのインターネットはインフラが整ったことによって LINE だったりとかメッセンジャーとかで気軽にやり取りができるけど、はい、所詮それで終わっ その気軽レベルだからさ。会いたいですとかっていう人いるっすか？あ、いるいる。それは全部合ってるんですか？それはまあ合ってるけどね。会いたいです、向こうから来る分には。はい、なんかね、そこをねワープしようとするからうまくいかないんじゃないかなっていう。普通に普通の道を歩けよっていう。それしかないと思うけどね。そこも楽してるし、楽しようとしてる人が多いんですよ。どうなんだろうね。いや、もうそもそもまあ回路は違うのかもしれない。俺は前からでも、まあでもな、どうなんだろうね。単純に上流まで歩けばいいじゃんって話だよ。下流から。まあ、シンプルですよね。同じ人が与沢翼みたいな人は間違いなく頭いいと思いますが全く親近感湧きませんよねって言ってたんで、僕がなるほどですね、そもそも仲良くなろうと思わないですよねって聞いたんですよ。そしたらネガティブな言い方になっちゃうけど仲良くしてもらえないじゃないですかねって言うんですよ。いや、それはやってない、やってみないと分かんない。やってみた結果うまくいきませんでしたら分かるけど、最初からそれは決めつけてるからよくない、なんか最初からダメじゃんっていう人が非常に多いよね。そんなやってみないと分かんないし。これでも僕今実際そうですけど、あの Facebook で吉谷さんと絡んでなかったら今こうやって2人で会ってるのなんかありえないですからね。まあそうだね。実現しないですよ。テレビまで持ってったからね。昔テレビまで持ってったから。今仕事で使ってるテレビあれ、ね、ずっと使ってるっす。あ、マジですか？めっちゃ使ってるっす。デュアルモニターで。それは良かった。めっちゃ使ってるっす。速攻でアマゾンでケーブル買って、活用させてもらってます。何事もやってみないと分かってるし。そうですね。まあ、特にネットビジネスなんてやったところで失敗もクソもねえし、そのなんか店舗を構えるとかだったら別の話になるよ。はい、なんか何百万の資金が必要で用意してその店舗を構えるとかだったらやっぱリスクリバーサルというかちょっとそれも考えないといけないけど、Facebook とか YouTube とか何なんかリスクあるのか。なんもないでしょ。僕も今だから考え方変わってあれですけど、なんか教材買うにしても、それでなんか自分がビジネスやろうと思うんだったら、それで稼げるんだったら全然安くねって思うんですよ。でも50万とか6億とかって言われますけど、普通の一般的ななんか店舗とかそういうのを持とうと思ったら数百万、下手すると数千万かかる。だからそこのリスクのところだよね、どう考えるかっていう。だからまあ本当にお金がないんだったらネットで調べればいいし、それは内装では触れないかもしれないけど、ただまあ一般的に考えて自分の人生がそれで変わるんだったら、はい、ね、安いじゃん。例えば、俺車好きだけど、はい、その免許を取るのにも30万ぐらいかかるわけだ。じゃあ免許取った後ってどれぐらいお金使ってますって。免許取った後車を買う、車の購入費、車維持費、税金、保険代、その車を何年維持するかによって変わるけど、いくらお金払うんですかと。でも例えばその30万の塾入って稼げるんだったらその後利益を生み出せるわけじゃん。どっちのお金の使い方の方が利口ですかっていう。30万払って免許払って、免許取れたっつって運転してガソリン代もろもろかかるわけじゃん、はい、でどんだけ生涯お金使うのって話で、30万払ってさらに何百万何千万払ってるわけじゃん、40年50年をスパンで考えると、はい、だったらその30年後の未来を考えるんであるならば、本気で考えるんだったら今30万がもし高かったとしても払うべきだし、だからそのね、あのなんかじゃあそれが詐欺なのか詐欺じゃないのかっていうのはどうなんですかっていう場合は自分で見極めろと思う。
会いに行けと、うん、本当にこれ買っても大丈夫ですかって自分の目でその人販売者に聞きに行けばいいじゃん。これ興味あるんですけど本当に稼げますかって聞きに行けばいいじゃん。それが不安であるなら僕もやっぱりアップを入るときは会いに行きますよね、うん、だから今7億ぐらい稼いでる子もそうだよ、ね、会いに来たからね塾入るのだから本当に僕に会ってますから、ね、で今7億稼いでる。理由って何でした？言い訳する理由。一番その悩む理由。あ、悩む理由っていうのは、まあ、自分にはできない。そのなんかね、多分ね、そのまあ与沢さんの話でもないけど、はい、その自分の今のその例えば下流の世界観と上流の世界観が違いすぎるから、はいはい、いけないんじゃないかと思って自分で。足を止めてるだけで自分でフレームワークを作っちゃってる。だからそこを超えない限り超えられないよね。だからその結局自分の収入っていうのは自分で決めてるわけだから、だから例えば転職しても収入アップができるわけじゃん。そうですね。じゃあその転職できるかどうか不安っていうのを自分が決めてるわけで、自分でスキルつけて転職できるスキルつければ転職できるわけじゃん。だから自分の収入っていうのは自分で全部決めてるだけだって、自分には無理だって思う子から無理って言ってる。かなりたとえ無理だったとしてもやってみないとわからんじゃんって話で、はい、確かに生まれ持ったそのボルトになれるかっていうね、それは無理かもしれないけど日本チャンピオンぐらいだったらなれるかもしれないじゃん、うん、日本8位とかだったらなれるかもしれないじゃん。そうですね。じゃあそのまあネットビジネスのじゃあ全国8位になったらどれぐらい稼げるのって話で、やばいっすね。そうじゃん、やばいっす。だから別にそのどこを目指すかによって変わるけど、別に一流の大企業の組織を作ろうと思ってないんであるならば、はい、別に誰でもいけるでしょっていう。例えば仮に30万とか50万あと欲しいっていうぐらいだったら誰でも稼げるよって僕は今言えるけどね。その一流の企業もね、上場企業を作りたいとかだったらちょっと別の話になってくるけど、はい、なんかその10万、20万、30万とか100万ぐらいのレベルであるならば頑張れば誰でも稼げるからね。だそこはまあサラリーマンとして、そのサラリーマンとして1ヶ月働いて、うん、手取り20万とかの世界観をずっと見てるからそれは仕方ないことかもしれないけど、そこの世界観でいると全然その考え方も変わらないし、はい、だからまあ実際に東京来てチョコさんとかに会ったらその考え方とか価値観が変わるじゃないですか、はい、だからそのベースを変えていかないと、うん、だからそのさっき言ってた通り昔と考え方が変わったっていう、はい、ベースが変えないと器変えないと無理。それはね、じゃあどうやったら変えられるのかっていうと経験しかないから、じゃあ経験積むために会いに行くとか、その自分で体験していく、うん、まあこれは別にそのネットビジネスとかそういうのも全く関係ない話で、普通のこと、普通のことだから普通のことがみんなできないんだよ。だから自分の収入の限界自分で決めてるっていう結論。だそこの世界にいたらいつまでもその世界だよっていう、そこの世界抜け出したいんだったら違う世界に踏み入れないと。はい、あ、すいません、ありがとうございます。そういう人の話をいろいろ聞いてると大体もうみんな言うこと一緒ですよね。そうだからそのベースになってくるから自分の考え方も。だって年収200万の人の考え方と年収1000万の人の考え方、年収3000万の考え方が絶対違うから、言ってる言葉も違うし行動も違うし考え方も違うし全部違うわけよ。だからもし年収1000万を取りたいんだったら年収1000万の考え方にならないといけないし、年収3000万取りたいんだったら年収3000万の考え方にならないといけないし、うん、
考え方ももちろんスキルもそうだけど、吉谷さんが前にパートナーコンサルってやったじゃないですか、うん、パートナーコンサルって何ですか、意味がよく分かって何かですか。じゃあ一緒にビジネスやっていきましょうねって、なんか教えるだけじゃなくて一緒になんか商談やっていきましょうみたいな、で利益上げていきましょうみたいな、一緒にセミナーやったりとか、はいはいはい、ご希望であればっていうのがコンセプトね。なるほど。やらない方どっちがいいですか、どっちの方が効果がありますかって。ああ、なるほど。だから二者択一すれば簡単なことで、転職した方がいいのか、とどまった方がいいのか、どっちの方が今後自分の人生を切り開けるのかって考えれば分かるから、二者択一すれば分かる。全て A と B に置き換えて、じゃあどっちの方が自分のいい、変われる方向に行くのかって考えていくとすげえシンプル。今のままと下流にとどまるのか上流行ってみるのか、じゃあどっちの方が確率論としてその自分の人生が変わるのかって考えると、はい、絶対上流行った方がいいじゃん、とりあえず。だ二者択一をするとすごくシンプルだ。やろう、だからどっちの方が効果があるのか確率が上がるのか、結局確率の問題だから、はい、確率を高めていく。失敗してもその失敗したことを経験として生かしてまた成功する確率を高めていくために失敗するわけじゃん。そうですね、うん、っていうことは確率をどれだけ高めるかって話ですね。じゃあ A と B どっち進んだ方がその成功する確率高くなりますかって、はい、そんな考えればかりじゃん。分かってて言ってる人の方が多いですよね、そうそう、それはそれはっていう人はできない理由をもう探しちゃってるからできないんだよ。成功したいんだって成功するためだけの理由を考えれないと意味がないよね。うまくいかない理由を考えてもなんか意味あるんだよ。成功したいのになんでうまくいかない理由を考えるのっておかしくない？おかしいでしょ。お金稼ぎたいのになんでお金稼げなかったらどうしようって考えるのって、例えばスポーツ選手でもオリンピックで勝ちたいと思ってるのに負けたらどうしようって考えても仕方ないじゃん。もちろん不安はあるから、じゃあその不安を消すために何してるのって練習じゃん、じゃあそれと一緒の理論で、もし不安が出るんだったらやればいいじゃんって、その不安を打ち消すために、はい、じゃあセミナーやりますってなった時に不安です、じゃあ不安を打ち消すために練習プレゼン調理すればいいじゃんって、1000回ぐらいすれば不安なくなるでしょ、やらないからでしょ。だって僕なんかも話すなんていうのはできなかったけど、100回以上もセミナーやればそれで喋れるし、動画もあんだけ撮れば喋れるし。あ、そうそう、僕があの動画やり始めたのはそれをあの吉谷さんので見たからなんです、
なんかその目的をどう目的にするかでも変わってくるよね。そのどういう状況でも喋れるようになったら最強じゃん、うん、なんかどっかで確か言ってたっすね。そうそうそう、最強だよ。だって喋る力っていうのは、まあ、一般企業では求められるのよ、はい、だって上の人って何してるんですかって言ったら、リーダーになった時に部下をまとめるために前に立って話したりとか、はい、ただ社長さんだったら社長のスピーチがあるわけじゃん、はい、じゃあ上に立つ人っていうのは収入が高い人は人前で喋ってるでしょ、どこ行っても。これは別にそのなんかネットとは別に関係なくて、生きていく上での重要なスキルかなって僕は思うけどね、人前で喋れるっていう、人前を魅了するというか、はい、だからオバマ大統領とかね、人前で喋ってから大統領になったわけだし、スピーチがうまいから。としておくかによってまた行動が変わるよね。ただお金稼ぎたいからやるのかというよりかは、はい、自分のトークスキルを上げるために YouTube やるとか、YouTube で稼ぐためじゃなくてトークスキルを上げるためにやるとか。だからお金を稼ぐっていう目的で YouTube やって、お金稼げなかったら離脱するじゃん、うん、でもトークスキルを上げるっていうやつだと、トークスキルを上げるっていう名目だからやり続けるじゃん。そうですね、いくらでもできるですよね。ただそれがお金を稼ぐためにやってますってなると、お金稼げないとモチベーション下がるじゃん、やらなくなるよね。どこに焦点を置くかによってもやっぱ、まあ、それは変わるけどね。だからさっきの本当は二者択一で、はい、喋れた方が今後いいのか悪いのかで考えると、喋れた方がもちろんいいよねと。会社にいてもね、上に立ってね、管理職になったら喋る場合あるわけだし、はい、で喋れた方がいいじゃんっていう。企業で見てもやっぱそういう喋れる人が仕事できなくても上に立ってたりしますよね。うん、まあまとめる力だろうね、上に立って。だヒットラーとかもそうだしね、大衆の前でシャーベスピーチして人引き寄せて動かしたわけじゃん、はい、国を、国レベルで動かせるからね、スピーチが上に立って、まあ、歴史を見ても、ね、明らかですよ。はい、というわけで、どうだったでしょうか。寒いんでそろそろ帰りたいと思います。うん、まあ、結論ね、本当に、とにかくやれと、うん、やってその結果を元にね、いろいろ考えれば、判断は結構簡単なんですよ。まあ、副業もやるやらないで悩んでるって、もうその悩んでるのがおかしい。やればいいじゃん、とりあえずやって、ダメならね、違うことやればいいし。そんなわけでですね、そろそろ行きたいと思います。もう朝ですよ、朝。これに乗って帰りたいと思います。 GTR。 それではおやすみなさい。じゃーん、じゃーん、はい、じゃん動画どうでしたか。はい、いや、この時はね、ほんとね、まあ、どういう感じ、まあ、見ていただければ分かると思うんですけど、今そのジャンさんが、まあ、ジャンハゲが、まあ、ジャンでいいでしょうか、まあ、ジャンさんがその YouTube のチャンネル、まあ、僕をパクって YouTube チャンネル運用して、でそこからメルマガのリストをゲットして、まあ、そこで商品販売したら売れましたみたいなね、報告動画あるんですけれども、うん、はい、そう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 、
そのジャンさんのこの、あ、そうだ、この動画にそのジャンさんからもらった、あのなんかね、このジャンさんはドリームアカデミアに、ドリアム、まあ僕塾やってるんですけど、ドリームアカデミアじゃないんですよ、生、ドリームアカデミア生じゃないんですよ、ドリームアカデミア生じゃないけれども、報告、ドリーム報告送ってきて、その映像もちょっとこの YouTube の下に入れておきます。送ってきてるんで、塾生じゃないけれどもドリーム報告送ってきてるんですよ。どういうことやねんと。まあ、ちょっと変わった人なんですけど、はい、まあまあまあ、あの対談映像でね、あの見ていただいて、聞いていただいて、まあ、何かを感じていただければなとは思うんですけど、まあ、結構ね、もうなんかね、当たり前のことしか僕言ってないですから、うん、はい、まあ、その当たり前のことが結構良かったみたいですけどね、うん、はい、でまあ、僕ネットビジネスこうやって教えてますけど、そう、今ライブ放送を僕やって、ライブ放送終わった後これちょっと作ってるんですけど、そうそうそう、これ最後にちょっと伝え、僕が YouTube これやってるじゃないですか、 YouTube をやる上ですごく重要な、言葉を最後に送って締めましょう。これね、さっきのライブ放送でちょっと本紹介したんですけど、そう、この言葉いいな、すみません、どこだったっけな、これです。YouTube をやる場合はこれをぶっ込んでおいてください。まあ、ハゲにも、ハゲは大丈夫かな。これめちゃめちゃいい言葉ですよ。このいい女ブート、僕男ですけどね、女を磨く言葉の本なんですけど、これ信念は持った人が勝つ、プライドは捨てた人が勝つ。信念はあなたの強さになり、プライドはあなたの弱点になると。これね、めちゃめちゃいい言葉ですよ。信念は持った人が勝つ、プライドは捨てた人が勝つっていう、これね、めちゃめちゃいい言葉。要は YouTube ができない人っていうのはプライドがあるだけなんですよ。なんか人からこう思われたりとか、なんか全然、だからなんかクソの役に立たないプライドがあるからできないんですよ。だからこのジャンさんは顔出し YouTube ではしてないんですけど、やってるわけですよ。なんかできない理由をなんか並べてるだけなんで、僕からすると YouTube やればいいじゃんって話なんですよ。こんなにね、素晴らしい無料で使わせていただけるものないですよ。10年前なかった。ネットビジネスでお金稼ぎないんだったら YouTube 使えよって話なんですよ。で、それは YouTube できない理由っていうのは多分これです。プライド捨てられない。もしくはなんか信念ない。信念もない。プライドも、だから逆です。まず YouTube できないんであるならば、信念がない。信念がない。プライドある、わかります。信念はないけどプライドがある、わかります。ここでは、この言葉では、信念を持った人が勝つ、プライドを捨てた人が勝つって書いてありますけど、真逆です。信念は持っていない、プライドは持っている、負けるってことです ね。信念もない、プライドは、信念はないけどプライドはある、もうこの逆です。だからプライドが邪魔してなんかできないわけですよ。で、信念もないから、その突き通せないみたいなね、やれない、やり続けられないみたいな。これいい言葉でしょ。これもう一回言っときましょうか。これめちゃめちゃいい言葉だと思いますよ。信念は持った人が勝つ、プライドは捨てた人が勝つと。だ、クソも役に立たないプライドなんか今すぐ捨てるべきなんですよ。で、持つべきものは信念。いや、これもう一つ僕が付け加えておきましょう。クソの役にも立たないプライドは今すぐ捨てろ。持つべきものはプラウドだ。大きいですかね。クソの役にも立たないプライドは便所で流せ。そして、コピーが、ちょっと待って、クソの役にも立たないプライドは今すぐ捨てろ。持つべきものはプラウドだ。誇り。OK ですね。いいんじゃないですか。ちょっとこれいいんじゃないですか。いいと思うんですけどね。クソの役にも立たないプライドは今すぐ捨てろ。持つべきものはプラウドだ。いい男ブート。以上です。